名古屋市の対策会議では、市内の感染は続いているものの、対策を講じた上で小中学校などの授業を再開できるとの見通しが示されました。名古屋市では来月6日に中学校で、7日に小学校などで始業式が予定されていて、教育委員会は明日各学校に対して実施を通知します。授業再開にあたっては、行事の規模を縮小したり、教室の窓や扉を終日開けた状態で授業を行ったりします。